カタリナデ・ランカステルは、カスティーリアオ・エンリケ3世の王妃。英語名キャサリン・プランタジネット、または、キャサリン・オブ・ランカスター。イングランドのランカスター工場ン・オブゴントと、二度目の、妻コンスタンス・オブ・カスティルの長女として、ハートフォードで生まれた。母は、カスティーリアオ・ペドロ1世の次女であり、父が、ショアにエンリケ2世に暴殺された後、 カスティーリャ女王コンスタンサを名乗り、自身の多い継承権を主張していた。その後、フアニッセイとイングランドが結んだバイオンヌ条約により、コンスタンスとジョンは、カスティーリャ多い請求権を放棄し、代わりに賠償金と領地を受け取った。そして、正当な多い継承者であるカタリナを、書出のトラスタマラケに嫁がせることで、両者の争いを終結させた。また、同時期に、 父ジョンは、隣国ポルトガルと同盟関係を締結させ、カタリナのイボ姉、フィリッパを、ジョアン一世に嫁がせた。1393年に、マドリードで、アストリアスコエンリケと結婚し、三子を設けた。カタリナは、夫の死後、幼いフアン二世の摂政を、エンリケ三世の弟フェルナンドでアンテケラと共に、務めた。1418年、カタリナは、 バリアドリッドで死去した、フランス王フィリップ6世の妹、ありがとうございます。